안녕하세요. 오늘은 볼 일이 있어서 미노라는 곳에 왔어요. 역갑 쇼핑몰에서 저녁을 먹으려고요. (7월에) 선거가 있나 보네요. 정말 날씨 죽인다. 근데 일본 선거 벽보 본 적 있으세요? 7월 20일 참의원 선거. 오사카 선거구는 여기 분명쯤 입후보 한 것 같네요. 그럼 쇼핑몰에서 밥을 먹을게요. 평일 저녁이라 그런지 아주 평화스러워요. 한국어로 비빔? 비싸다. 도킹짱. 밥을 먹었으니 이제 귀가 하려고 했는데 역 앞에서 선거운동이 있나 보네요. 일본 선거운동 보신 적 있으세요? 저는 별로 없어요. 한번 좀 볼게요. 選挙戦通じてですね、本当に初めて政治に興味を持ちましたという方が本当に多いんですよ。初めて投票行きました。初めて投票行きたいと思える政党ができました。そういう声をいただくと本当に嬉しく思います。そして今までですね、やっぱりどれだけ日本の政治が腐っていたといったら言い方悪いですけれども、でも私たち関心を失わさせていましたよね。嫌気がさしてしまったこの政治、放っておいたら放っておくだけ。お兄さんたちありがとうございます。ぜひ投票に行ってください。お願いします。ありがとうございます。放っておいたらますます大変なことになる、そんな危機感から皆さん今回気づいて、そして参政党という新しい選択肢があることに気づいて私たちのところにこう集まってきてくれている、そのように私は感じております。私日本大好きなんですが、日本大好きということ、皆さんも日本大好きですか？ありがとうございます。そのね、思いをね、私たちはなかなか表だっていうことが、でもなんか心の中ではなんか違うやんって、なんか息苦しいんやけどって思ってる人がたくさんいらっしゃったと思います。私もその一人でしたが、しかし本当に歴史を学べば学ぶほど私たち日本、この日本をもっともっと大切に次の世代につないでいかなければいけないと私はそのように感じております。私はもう日本は世界一優しい国だと思っております。それを子どもたちに引き継げないとしたら、それは大人の責任であります。子どもたちは本当にまっすぐな目をして私に話しかけてくれます。このままいったら日本どうなるんですか？自分の将来どうなりますか？そうやって中学生や高校生の子が訴えてくれますが、しかし今の石破政権続いたらおかしいですよね。皆さんが今あまりにも経済的に苦しい、余裕がなくなっている子供たちどうですか？寂しい顔していませんか？せっかく生まれてきてくれたのに悲しい顔させたら申し訳ないですね。お父さんお母さんの愛情が子供たちには一番必要なんです。そのお母さんを子供たちから奪わないでほしいんですよ。今専業主婦になろうとすると贅沢だとか言われますが、本当に贅沢ですか？専業主婦もしっかりとした仕事じゃないですか。子供を育ててくれるめちゃくちゃありがたい存在じゃないですか。そんなお母さんを否定するようなそんな社会は私は嫌なんですよ。だから専業主婦であってもいいし、働きながら子供を育てたいんだったらそれでもいい。でも心に余裕を持って子供たちにしっかりと愛情を注いであげれるような、そういう社会を作っていきたい。それが私宮根千里のやっていきたい政治でございます。
日本人ファーストの参政党でございます。日本人をまずは豊かにする、日本人の心もう一回豊かに取り戻す、私はそれをやっていきたい。ぜひ皆さん参政党、日本人ファーストの参政党応援をよろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。賛成が伸びれば日本は伸びる。